こんにちは。ナックルズ TV と申します。はい。いやこれちなみに自作されたっていう。これはエンジンがかかってるんですけど、今漕いでましたよね。そういうことなんですね。全くエンジンの意味がないという捉え方でよろしいですか。はい。飾りですね。さすがっすね。